from New York の時間です。こんにちは、元気ですか？いつも元気な川口雅代ことマッシーです。そしてめでたくめでたく最後までハッピーエンディングをしたあなた、本当におめでとうございます。わー、コングラチュレーションズ。このドラマシリーズ楽しんでいただけましたでしょうか？彩子もこれは本当に気に入ってると言っておりました。片桐はですね、今回ちょっと自分のね、あのわけわかんない自分をもうちょっと見つめて、女らしい部分をね出したいなんて言ってたんですけどね、私も何回か相談に乗って話をしてたんですけども、もうちょっとこういう感じで相手のことを見た方がいいんじゃないかなんて言ってたんですけどもね。でもなんせああいう大雑把な性格ですから、なかなか恋というものがよく分かってなかったり。でもこの間ね、電話かかってきて相談されたんですけど、実は彩子はこの主人公に本当にかなり入れてこみてしまって好きになっちゃったみたいなんですね。だからかなり感情も出たんじゃないかななんて思っております。私としてはですね、練習した時にですね、やっぱりあの台本を読んでね、もうなんか涙ぐんだりしちゃいまして、自分でもなんかグッときたりなんかしていろいろなね、シーンでこう涙涙してしまったりしたと彩子が言ってたんですけれども、まあそんな感じでね、あの曲の方もいい曲だったしね、あの皆さん覚えてくださいね。いいですか？せーの。日差しがビルに反射して、誰かの時計で跳ねた。ここまでは絶対覚えてくださいね。お風呂に入るとき、それからトイレに行くとき、一緒に鼻歌で歌ってね、なんて言いながらもう時間になってしまいました。それじゃあこの後もゲームの方頑張ってね。あやこちゃん遠くにいますけれども、いつも心の中ではあなたのそばです。そしてニューヨークに住んでる私のマッシーのことも忘れないでね。それじゃあ、あなたにもっともっといいことが起こるようにお祈りしてます。じゃあまたね、バイバイ。 I love you。しみるほど好きになってもらえてたら幸せなんですけどもね。今までまあ彩子は普通だよなんて思ってた人もちょっとググッときちゃったりなんかして、ちょっと私は嬉しいですね。ところでこのキュンキュンくるこのラブソングの中の曲が入ってるアルバムがもうすぐ出ます。この間ですね、ある場所でリゾートスタジオの方にですね、片桐彩子ちゃんと私も一緒に行ってきました。アルバム作り1週間彩子といたらちょっと疲れちゃう部分もあったんですけどもね、とにかく彼女はいつも元気です。もうポニーテールの髪の毛をね、尻尾のように動かしてですね、歌も歌ってくれました。私も彼女にですね、2曲曲を書いて下3曲作ったんですね。とても喜んでくれまして、気に入ってくれたようなんですけどもね。だけど怒られたのはね、難しいよマッシー、曲がなんで私んとこだけこんなに難しい曲が来るのなんて言ってましたけども、本当に難しい曲だったんですよ。もうね、はぁはぁ言いながらね、もう頭を抱えながらリズムと音符とあのにらめっこして撮ったなんてことをあの片桐言ってましたけれどもね、とにかく楽しいレコーディングだったんです。もうスタッフともね、ついつい打ち解けて、みんなでね、飲めや歌いやいやいや、あの歌って歌って、それから花火なんかもしたりして、楽しい日々でしたね。それでね、その曲の向こう側に皆さん感じてもらいたいのは自然の姿なんですよ。本当にね、リゾートスタジオというだけあって、もうすぐ部屋の向こう側には木々がね、こう揺れて、日差しがキラキラして、もう朝からわーヘブンって感じの気持ちいい中でね、みんなで楽しくチームワークってたんで、いいアルバムが出ていると私も彩子も太鼓判をしております。てなことで、そろそろ時間になってきました。
私フリートーク苦手なんですよ、この先もですね、まだニューヨークで頑張っていきたいなと思っております。またね、何かあったら日本にも帰りたいななんて、あやこと同じようなことを考えてますけれどもね。パリに留学しているあやこと、ニューヨークで勉強しているマッシー、時々電話で話したりしてるんですけどもね、これからも頑張っていきたいなと思っておりますので、2人ともどうぞよろしく。じゃあみんなも病気をしないで体に気をつけて毎日頑張ってね。遠くニューヨークから海の向こうからあなたのこと応援してるからね。じゃあね、バイバイ、またね。してるんですけども、さて、私もですね、ニューヨークに過ごして3年目になるんですね。相変わらず楽しい毎日を送ってるんですけどもね、パリへ留学したあやことよく一緒にされちゃったりなんかしてるんですけども、だけどあやこと違う点、似てるって言われるんですけどね、似てる時はまあいつも元気で、まあ、とりあえず私は明るい方だとは思います。でも違うのはね、見かけ私はそうなんですけど、あのマッシーの方は意外とあの臆病者で、まあ、中はいつもこうなんか不安だったり、まあ、こういうお仕事してても見えないって言われるんだけども上がったりしてるんですよ自分で分かってるから、それをもっと大きくドーンと出そうなんていう風にね考えたりしてるんだけど、でもあやこは違うのよね。あやこは本当にいつも自然体っていうか、全然上がったりもしなくてドドーンと、もうそのままいつでも自分でボーンっていけちゃうっていうとか、羨ましいなと思うんですけどもね。この今回のラブソングの中で、あの私はあの彼女のね、女っぽいところとかもあの挑戦してみたい、可愛いところ、今までなんか大雑把でボーイッシュな部分を出してきたんだけれども、そういうふんわりしたちょっとこうなんていうのかな、悩んだりこうちょっとこうセンシティブなところも出したかったんですけれども、でも本当のあやこはやっぱりねやかなのよね。それで明日は絶対もっと素敵になるって信じてるし、それから毎日の中でもね、こう教えられるのが退屈だって思ったら退屈なんだけども、何か絵を描くためにも新しいものを見ていこう、何かこう違った目で見ていこうっていう目がね、すごくなんか生き生きとしてて、それで誰かのために背中をボーンとね叩いて元気出してよみたいな、ああいうところはね、あやこっていいなって私も思います。私はよくあの困ったことがあったりくじけたりするともうダメだとか思っちゃう方なんですけども、でもあやこのね、最後まで諦めちゃダメよ、気にしないのなんて言われると、そうだな、気にしないで頑張ろうなんて思っちゃったりしてるんですけどもね。でもただ一つ違うところ、大きなところがあります。あやこは料理が下手、でも私はうまいですよあやこはね、ほんとハンバーガーとポテトばっかり食べても OK なんですけども、私はやっぱり和食が好きですね。ニューヨークでもね、ご飯を炊いて味噌汁を作ったり、あの懐かしいお母さんの味のオムライスを作ったり、ボルシチを作ったり、チャイニーズを作ったり、いろいろやってますけれどもね、ますますあの料理の方もニューヨークであやずクッキングを聞きながら磨きたいななんて思っております。それじゃあそろそろ時間になってしまいました。あなたに食べさせてあげられないのは残念だけど、私の心たっぷり食べてね。それではニューヨークから愛を込めて、マッシーでした。あなたも体に気をつけて元気で毎日頑張ってね。遠くから応援してるからね。じゃあね、グッドラック、バイバイ。